今日はですね、パフォーマンスを始める人に、これだけは最初準備してた方がいいよみたいな形の、まあ、ストリートパフォーマーのためのパフォーマンスの道具をですね、新宿の高島屋、東急ハンズで買うと思います。パフォーマーになるためには3つの道具を使えばなんとパフォーマーになれるという、ということで3つの道具をですね今日買いに来ました。まずこれですね、これです。これでカバンのパントマイムとか、あと普通にもう道具を入れるために使います。サイズはですね、このAT15S4240円、アルミのやつですね。どのぐらいの大きさなんだろう、40センチぐらいあるのかな。でこっちが30センチぐらいですね。ここが、17、18ぐらいあるかな。はい、今ですね、マジックコーナーに来てるんですけど、マジックコーナーに来たら、やっぱこれですね、このスポンジを使ったマジック、これはもう鉄板ですね。子供がいる現場とかでも使えますし、何より360度囲まれてもバレにくいっていうのが一番いいですね。子供とかだと机が必要になってくるので、一人でパフォーマンスとかではちょっと向かないかなっていう。ディアボロ、こういう本は中国語マンとも言うんですけど、そういうのもストリートとかでは結構使えますね。便利です。一瞬盛り上げるときに使えますね。結構この本とかも使ってましたね。これマジックの本なんですけど、これ3回現象が起こるのでかなり便利です。僕も使ってました。これ見てみてください、この仮面ね。こういう仮面とかで使ってパフォーマンスするっていうのもありですね。こういうのも大体2900円とか、あれも4500円、4800円とかで売られてるので結構安いな。最近だと、こういうねバルーンアートとか、まあ、犬とかね、いろいろ象とかこういうのを作って、最初パフォーマンス始まりますよって感じでお客さん集めたりとか使いますね。的な感じで、まあ、東急ハンズにねいろいろ道具とかパフォーマンスの売ってると思うんですけど、まあ、最終的にはそういうのを使ってどういう風に演出していくのか、まあ、見せ方がすごく大事なので、まあ、少しずつねお父さんお母さんとか子供なんか友達とかそういう人たちにちょっと見せて反応を見て練習していくような形が一番いいんじゃないかなと思います。パフォーマンスに使える入門みたいなのを東急ハンズで顔を集めようって感じだったんですけど、パフォーマーになるためには3つの道具を使えばなんとパフォーマーになれるという。よろしくお願いします。はい、ぜひチャンネル登録もよろしくお願いします。